野球地区の2回目やっていきます。ホームタウンの改築をやってみました。重要なものは4まで上げてあります。球場上げるのが一番辛いです。全体はこんな感じになっています。前回は適当でしたが、今回は施設相性がいいようにしたらスカスカになりました。まあ、進めていけば新しい施設が出てくるのでそれでも待ちますかね。できるだけ早くなんとかしたいですね。それではホームに戻りますか。では次にオーダーの方を書いたので紹介したいと思います。前にも言いましたが折吉なので他の球団は入っていないです。しかし、今いる選手だけではコストが余ってしまいます。なかなかお気に入りの球団が出ないので引き続けるしかないですね。野手の方はこんな感じです。変わったのはポスト一塁、外野ですね。投手は変化ないですね。片山はフクロウ選手ですね。弱いですが、監督は福田監督が出てくれたのでラッキーでした。オーダーの方はこんな感じですね。終わりだと思ってましたが一つだけ。前に紹介したチームカラーですが、球団で統一できたため最高ランクが発動しました。最大の猛牛軍団とほぼマックスのオールパシフィックが発動してくれていますからそこそこの戦力アップになってます。プラチナやチケットがないので高いランクを発動させていくことが重要になりますね。それではホームに戻って試合の方をやっていきたいと思います。ついでに前に負けてしまった12球団戦は、球団やカラー関係なしのチームで勝負を仕掛け、このように無事全球団に勝つことができました。一応推し球団の方でもやってみましたが勝率が悪く、時間がかかったので諦めました。まあ、置いておいて試合の方をやっていきましょう。条件戦は勝率を求めるより条件をクリアしていった方が、結構集まる気がします。今回は左のチームと対戦します。今回は運よく全勝しましたが、結果、メダルを10個ももらいました。条件を全部クリアすることで全敗しても4個手に入りますし、戦力も近いチームが選ばれるため楽にメダル集めができます。メダルはいろいろな便利アイテムやチケットと交換できるため、個人的には戦力上げより条件クリアの方がおすすめですね。まあ、メダルは全部3球団のチケットに交換しますけどね。それではホームに戻りますか。今やっているイベントは結構ありますね。無課金のみとしてはイベントはありがたいですね。マッチ戦は1回も勝てたことないので参加賞目当てですね。ガチャは引いてみたので最後におまけとして載せときます。12球団戦は先ほど見せましたがクリア済みです。それではイベントであったフクロウ選手を見ていきたいと思います。フクロウ選手はホームタウンの発展に伴い有力選手が見つかります。今回は前に見つけた富田を見ていきます。元が低いので強くできないので普通の選手の方がいいですね。今回はここまでで終わりたいと思います。ここまで見てくれた方ありがとうございます。ゆっくりとした投稿ですが次回もよろしくお願いします。